おはようございます。セブライフの友です。今回は以前いただいたコメントに答えていこうと思います。シャコチンさん、セブさん、夜の豚さんの様子が見たいです。ということで、ドキュメントの方は難しそうなので、以前ね、出産の時夜豚小屋に行ったので、その時の豚の様子をどうぞ。